ハサミ、テープ、15センチの焦げ茶色の折り紙が1枚、4分の1のサイズに切った肌色が1枚、それをさらに半分に切った紫色の折り紙が1枚いります。顔を作ります。色面が上に来るようにして半分に折ります。開きます。先ほどつけた折り線とこの面を合わせております。こちらも同じように折ります。次にこの角を少しだけ折り上げます。ここは顔の顎になるんですが、もうちょっと顎がシャープになるようにこのように折っていきます。次に顔の耳を作ります。ここを少しこういう風に折ります。次にこのように折って、ここから少しこのカクッとした部分が出るようにします。これが耳になります。こちらも同じように少し折って、少しこのように折り返します。では顔を描いていきます。ここに折り線があるんですけど、折り線が中心になるように小さい丸を描きます。で、次にそこを中心にして丸を描きます。ここに、こことここに丸、こことここに丸。この丸のとこ以外を黒く塗りつぶします。2ミリぐらい離して、この下のところは薄く線を引きます。この目のここの境目の上くらいから眉毛を描きます。次に髪を作ります。色の面が上になるようにして、四角くなるように半分に折ります。開きます。先ほどつけた折り目に合わせてこのように折ります。こちらも同じように折ります。こことここの面を合わせて半分に折ります。さらにこことここを合わせて折ります。もう一回こことここですね。ここまで開きます。
次に耳をつけていきます。ここ2枚まとめて切ります。その時にこのつながってる部分を少し残すのがおすすめです。これが離れてるとちょっとバラバラになっちゃうので気をつけてください。次に前髪の部分を作っていきます。この折り目の3つ目のところまで6本切れ目を入れていきます。切っていきます。耳のところまで切らないように気をつけてください。でこのように開いていきます。耳のところ切らないように気をつけてください。4本はこの中にしまってしまいます。一旦開けて、次に後ろ髪を切っていきます。次はここの真ん中も切りますね。この耳のとこ切らないように注意して切っていきます。だいたい折り目の3つ目くらいのところまで切ります。大きさ、真ん中で折ります。でこの後ろに顔を入れていきます。この耳の横のところを後ろに折っておきます。上のとこも少し折ります。では前髪を作っていきます。前髪は少しこっちの方に流したいので、まずここら辺でこういう風に斜めに上に折り上げます。でこの先っぽを少しこんな風に三角に折って、髪の毛がふんわりちょっと見えるようにこういう感じで微調整していきます。ここもちょっと折って、ちょっとまだカクってしてますね。ちょっと折ります。ここもこの横の髪に合わせてこんな感じで折り上げます。こちらも同じように同じ方向に折り上げます。先を三角に折ります。ここも少しこういう感じで髪の毛、こちらものように先に細くなる感じをイメージして少しこう折ります。ここ長さを合わせてここ折ります。でここのところをこう中に折っておきます。こちらもこう前髪がこう上からちょっと三角形のように折れるように、このところを中に入れて、次にここを一緒に持ち上げて真上に持ち上げます。でここは2枚重ねて三角に折ります。でここちょっと長いの でもう一回折り返して、もう一回ここで三角作ります。髪の毛外に向くように斜めに下ろします。ここもまっすぐ上げます。ここをこっち側に三角に折ってもう一回折ります。そしてもう一回三角を作って、内側を向くように髪の毛を下ろしていきます。で、こ
そこカクってしてるのでちょっと後ろに折る。ここもちょっとカクってしてるので後ろに折る。で次にここはちょっとペロッとめくってこのように三角にします。ちょっとここが気持ち出っ張ってるのでここを少し後ろに折っていきます。こちらもちょっとペロッとめくってこちら側に毛先を作ってこの出っ張っているところを少し後ろに折ります。裏返します。この後ろの毛もこう毛先に見えるようにこの先っぽを三角に折っておきます。次にリボンを作ります。でもう一枚の紙で色の面が上になるようにして細長くなるように半分に折ります。開きます。先ほどつけた線とこの面が合うようにして三角の部分が出るように折ります。こちらも同じように折ります。こちらも同じです。次にこの面が真ん中の線に合うように折ります。こちらも同じようにして折ります。繰り返します。この角とこの角が合うようにして半分になるように折ります。開きます。裏返します。先ほどつけた線の真ん中を中心としてこのように右に折ります。またこの同じところを中心として左に折ります。で先ほどつけた折り線に合わせてこのように畳みます。次にこの真ん中にこの面を合わせていきます。こちらも同じようにしております。繰り返します。こちらも同じです。角と角を持って折り広げます。先ほど作った顔のここにつけます。この顎のとこに糊をつけて制服とくっつけます。